プロデューサーが。だからそうやっぱりある程度ここは踏み込んだなってことはぜひ褒めてほしいし、あのもちろんそのあまりひどいなっていうのはこう意見抗議をねしてほしいと思います。マスコミを変えるのは国民だということなんですね。それから褒めればいいですね、はいはい、それとあのやはり実はその自治体というのもですね、こういうその原子力政策というのは何の関係もないんじゃないかというと、あの4月に言われましたね。なぜ瀬戸内区長選挙で脱原発なのかと、なんか関係ないんじゃないかと、それは国策であって、区政と何の関係もない。でもそんなことないんですね。実際に原発事故が起きた時の責任者は区長なんですよ。あそうですね、避難すべきかとか、ね、残るべき学校どうするんだと、子供を戻すのか、危険ながら窓閉めて、あの教室に行ってもらうのか、全責任は自治体の長ですよ。あの南相馬市みんなそうなんですよ、はいはい、責任だけあってあの危険の大元について意見が得ないか、これはとてもおかしいわけなので、はい、やっぱりその自治体としてその動くということはすごくやっぱりあの、まあ、国会議員が一人二人とこう声を上げるのも永田町の中で重要です。また別の意味を持ってくると思いますね。ありがとうございました。まだまだお聞きしたいんですけど、そろそろお時間が来てこの、またいっぱいテレビとか出てくださいね。僕あの、いっぱい出てください。あの僕は相川欽さんの番組で出会えて、はい、そのあれは、ケーブルテレビなんですが、パックインジャーナルというの、はいはい、その小坂さんの発言なんかすっごくためになりました。だからぜひああいうものまた8月13日に行ってください。そうですか、はいはい、いっぱい喋ってください。そういうことを喋って、でああいう番組がありますからね、本当にあの CS でもあの要するに J-COM なんかで見れますから、そういうところからもう本当にあの穴を開けていく、風穴を開けていくということなのじゃないでしょうかね。ですからやっぱり感情論で規制を上げることだけじゃなくて、だから破壊じゃなくて、ね、論理でしっかり反発することとか、実例で、あの要するに自然エネルギー 1% でこう限界でダメだっていう話は、やっぱり過渡期 の, その天然ガスで LNG とか使った燃焼効率のいい、まあ、発電にその火力を置き換えてシフトしていこうとは完全に欠落させているのにですよ ね,、そ, うですね、まあ、そういうこともあの、まあ、議論すればこれはあのよっぽどこうあの強烈にですね、こう意図的に誘導する番組って今作れませんから、やっぱりでもそのこういった演劇界でこういう遺跡を通ったっていうことを、はい、まあ、激評を部屋でですね、あの皆さんがまずいろいろ紹介していただくことも、あの上杉さんの今回の医療者という引退のなんていうのかな、あの、まあ、若干のリスクも負いながらも時代の先端に行こうとするということに敬意を表したいと思いますし、はい、ぜひが、まあ、あのゲストもすごいですよね。そこに出てくる明日は佐藤栄作さんですよね。そう、佐藤栄作さんね、時の人です、あの福島でね、原発をしっかりコントロールしようとして刑事事件にですね、その縄にかかってしまったというね。そうです、そういう方ですよね。そういう方もでもお声かけたら来てくださるんですよ。だからなんか変わってきたなと僕は思います。いや僕やっぱりコンタロさんにダメなこと言ったら行きますって、それで奥さんさんも行きますよって言ってくださる。あの、うん、多分原子力の話ってあのこれ市民運動とか環境の問題とか原子力問題やってる人のちょっと欠点でもあるんですが、長いこと孤立していたんで、あのちょっとなんていうんですかね、こう、話が難しくなりすぎてるところがあるんですね。まあ、もともと簡単な話じゃないので、それを専門的にこう例えば地震の耐震強度みたいな話をすると、まあ、私国会で聞いててもほとんど分かんないような話をやっぱり住民だったりの人と原子力保安員の人がやってるんですが、それをもっとシンプルにしてですね、やっぱりあとライトにして、やっぱりみんな当たり前にこういうことを話せるよと、まあ、今日の3人組の議論とおそらく多分この新宿の飲み屋でもやってるかもしれないけれども、どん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 話してる状況っていうのをやって作りたいなと、作ってもらうことが一番あのこの問題がこういい方向に打開されていく、あの魂が浄化されて上昇するですね、物語を生むんじゃないだろうか。ありがとうございました。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。